さん、こんにちは。マーティン、ダーマ、クーバー、金太です。高畑町、銀行園、直営ショップとベーカリーにやってきております。ここ、町中華も美味しそうでございます。ちょっと工場直営ショップと、ものものいっぱい、精肉パークセンター。前回は休みで入れなかったけど、今回リベンジでちょっと、ものもの入りたいと思います。こっちもパン屋さんやってます。入ります。こちらは本当にいろいろなもの、惣菜が満載です。はい。うん、チキンも美味しいです。他にもいろいろありますね、ディップソース。この家には、11時から入社町中華です。チャーシュー麺のようなラーメンやいろいろありますよね。はい、いろんな町中華本当に美味しそうですね。飲んで 1.5 人前のものも満載です。ちょっと歩いてみると、ここ工場直営ショップもそうですが、りんご園もやっております。高畑といえばやっぱりりんご園発祥の地ですね。隣に海鮮丼屋がございますね。はい、セントラルキッチンでございます。りんご園だけでなく海鮮丼屋丼丸高畑店でございます。すごい、こっちにもあるね。中古雑貨市もありますしね。はい、ここ丼物590円からいろんな丼ぶりが満載です。今回は入りませんけど、ここ中古雑貨市、お宝お宝お宝発見です。今日ここはりんご園です。ランチメガ盛りいろいろありますね。はい、牛タンメンチいただきたいと思います。柔らかくて美味しい。いい音、サクサク。それではコメント、高評価、チャンネル登録お願いします。おまけは、りんご園はいろいろありますよね。はい、りんご園はまあハンバーグや冷麺、あとはお肉満載です。カレーもありますよ。あと牛丼もございます。りんご園直売店、ぜひ来てください。パン屋もあるよ。ボムドジャルダンです。はい、以上です。バイバイ。